ada rezeki. Ya Allah ini adalah Malaysia. Ya Allah ya Allah ya Allah. Allahu Akbar Allahu Akbar. うわこれやばい。すごっ。やばいやばいやばい。すっげえ揺れてる。危ない危ない。大丈夫。あ。Earthquake. Earthquake. Oh my god, it's big. I gotta go outside. Earthquake.すごい。やばい。めっちゃ揺れてる。やばい。おお。わあ、やばい。やばいやばいやばい。え、これサンド大丈夫？やばい。やばいね。やばい。やっべ。お家が全壊で倒れてしまっています。避難所に向かおうとする車と、なんかちょっとパニックになってます。高台にみんな行こうとするんだけど、途中の道路。どうやって行けばいいんだ。